今天您将收看的是日本著名表演艺术大师仲代达史上海行，回顾舞台和银幕的经历，原来表演和人生都是一场无尽的修行。大家好，观众朋友们，您现在看到的是今晚我们看电影。日本著名的戏剧电影表演艺术家仲代达史曾经出演过黑泽明、小林正树等100多部银幕经典，并且呢，在舞台上塑造了无数的形象。那么2019年3月份，当仲代达史来到上海期间，我们今晚节目对他进行了专访。那接下来呢，请大家跟随我们一同走进仲代达史的电影世界。2019年3月，应中国戏剧家协会邀请，日本著名的表演艺术大师仲代达史先生第6次访问中国，在北京和上海两地参加了一系列艺术交流活动。仲代达史出生于1932年，19岁考进了日本的排优作学习表演，在戏剧和电影领域出演过《哈姆雷特》《底层》《推销员之死》《建筑大师》等戏剧，以及《人间的条件》《切腹》《用心棒》《春三十郎》《大菩萨岭》《影舞者》和《乱》等经典电影。仲代达史说，学表演之初，当时没想做什么有名的演员，首先是想做个能吃饱饭的演员。その頃はもう本当に今でもそうですけど、日本は学歴社会で、大学出ないと失業状態に入る。だから学歴なしでも何かいい商売は何かと一生懸命探しました。高校時代、夜学に通っている時でもね、で昼間学校の給仕といいますか、お茶汲んだり、ガリバン吸ったり、そういうところで勤めながら夜の学校へ4年間通いました。で4年経って卒業したら、やっぱり大学までは行けなくて、そしたらどうやって食べたらいいかなと思う。で最初は当時白井義雄という日本人の方がボクシングで世界選手権を取ったんですね。そうし、ボクシングなら学歴なしでもいけると思って、そうですね、ミドル級だったですけど3回戦まで行きました。ただどうしても顔殴られるのが嫌でね、それでボクサーダメだなと思って、他に学歴なしで生きていける商売はないかと思って、したらある人が、顔がいいから俳優になったらどうだって言うんで、自分はもう実に学芸会も一度も出たことないし、母親が吃音じゃないかと言われるほど無口な子だったんですね。ですから俳優なんてことはとてもできないと思ったんですけど、どう考えても他に生きる道がなくて、それでまあある時、千田コレア先生という人の芝居を見まして、とてもモリエールの女房学校という映画なんですけど、とても面白くて、ああこういうところいいなと思って、俳優座の俳優学校に3年ですけど通いました。でももちろん昼間もう俳優学校行ってる、夜、バーキャバレー、それから一番長くやったのがパチンコ屋の裏でした。それでやっと卒業して、約50人ぐらいの中から、2名俳優座に、俳優座という大きな劇団に、研究生として入ることになりました。まあそれからいろいろ俳優の仲代达史有3恩师，戏剧方面是千田士也，电影方面是小林正树和黑泽明，他们的共同点就是执着。1957年，仲代达史在小林正树的《黑河》中首次担任主角，获得当年制作者协会新人奖。1959年至1961年，仲代达史在小林正树的《人间的条件》扮演男主人公，并于1961年凭借《人间的条件》完结篇获每日电影最佳男主角奖。するとこの半四郎とて、
腹を切るつもりなどは毛頭なく、ただ己が娘婿知事は求めに対する当井家の仕打ち腹に据えかね、恨みの数々を述べに来たと、このように。1962年，仲代达史主演了小林正树的《切腹》，赢得了日本电影旬报的最佳男主角奖。电影《切腹》被送去戛纳电影节展映，荣获评委会特别奖，却与金棕榈奖失之交臂。とても当時の新聞、フランスの新聞ではベストワンだという。で、私もこういう撮影にですね、テレビで出て。受賞した感想はなんて聞かれて、まだ決まってないのに喋っちゃったことがあるんですけど、それがやっぱり結果としては、そっちの作品へ行ってしまって、こっちは絶対に切腹が取るもんだと思い込んでいたら、ビスコンテのイタリアのビスコンテの山猫という、これ素晴らしい映画ですよ、本当に素晴らしい映画だけど、結局はあっちへ、そちらへグランプリが行って審査員賞という次の賞をいただいたんですね、切腹。それで、グランプリ取ると思って、高級レストランをこう席を20ぐらい取っておいたんですね、日本関係者。したら、ね、実は隣がね、ビスコンテのね、やっぱりお祝いの席だったんですね。して向こうはうわー騒いでるんですよ、アラン・ドロンさんを含めてね。こっちはね、別に賞をもらったんだからいいんですけど、なんかシューンとなってね。仲代达史同黑泽明的合作最为影迷津津乐道。在早期作品中，仲代达史一直扮演男一号三船敏郎的顽固对手，再后来他成为了黑泽明的御用男主角。其实同黑泽明的第一次合作几乎让仲代达史放弃了做演员的梦想。那是1954年，《七武士》中仲代达史初登银幕，扮演了三秒钟无台词的浪人。9回オーディション落ちて、それで2年の終わりですかね、七人の侍という映画で、なるべく背の大きい役者をオーディションしたいんだっていう。では私はやっぱり黒沢さんの映画大好きで、姿三四郎からずっと見て、三船さんのことも大好きで、もう何でもいいから出たいって言うんで行きました。そしたらまあ、その時に20人ぐらい並んでたでしょうか、若い俳優が。それで僕は初めてカツラっていうものをつけて、刀刺して、それで、お前先歩けと、その役で、まず歩けと刀刺して、刀刺したのは初めてですよ。それがひょこひょこ歩いたんですね。侍の歩き方じゃない、もう一度やってみろって言うんで、結局くじ開始が午後3時ですよ。もうしょうがない、オーケー出す、お前役者やめろって言われたんですよ、黒沢さんに。しょうがない、もうその時の100人ぐらいみんな集まってるじゃん。その中でただ歩くだけの役なのに半日以上かけてくれる、今考えると非常にありがたいですけど、その時はすごい屈辱感でね、もう本当に俳優やめようかと思ったんですけど。1961年，黑泽明向仲代达史发出邀请，在《用心棒》中主演大反派。その6年経った後に《用心棒》という映画で、ただ私はもう二度と黒澤明の映画に出まいと思ってたから、断ったです。最初台本読んだら。三船さんの相手役で宇之助っつってね、ピストルかなんか使って面白い役なんですよね。でも断りました。渋谷のある料理店にそれが好まれて、お前なんで断るんだって言うから、実を言うと七人の侍の時にそうだったんですったら、だから使うんじゃないかと口で来たわけです。だから6年もかかって、だいたい京都から走ってるんです、チャンバラって。もう大正時代だと思いますけれども、踊り踊るようにこう綺麗に切っていくわけですね。あれはじゃあ人が切れないっていうリアリズムの黒澤明にとっては、あんなもんで踊ってる後ろからかかってくるの、まるで踊るように人を切っていくのは
まあ、見せ物としてはいいだろうと、それを代表してやったのが三船さんですよね。まあ、特に椿三十郎、用心棒もそうですけど、1秒に2立ち入れるんですよ、三船さんは。だから1っていうのにパパッと入れるわけですね。それで心臓を目上げて切って、それを、ワンカット15人切ったことがあるんですよ、椿三十郎で。それほど、いわゆる昔の東映じゃない、京都の撮影所で歌舞伎から発展した立ち回りを黒沢さんは変えたわけですね。だからもう早いですよ、だから三船さんの相手の切られ役の人はいつも血だらけになっておりましたけれども。1962年春三十郎中、重代打矢和三川敏郎的那场决斗，因30秒对峙的长镜头以及一击必杀的鲜血飞溅，成就了电影史中的经典场面。而事实上，当天拍摄中血浆气泵因为管道爆裂意外造成了恐怖的视觉效果，出乎所有人的预料。而三川敏郎和重代打矢将计就计的表演，为电影营造了绝无仅有的意境。でその日はリハーサルなしです。だから三船さんがどうかかってくるか分かんないで、約30秒ぐらい、あれ、まあ実際はもう少し短くなってると思う、2人で睨み合ってて、僕は「よーいはい」って言われたら上向いてこう下ろすだけ、これだけしか知らない。三船さんこう抜いてこう入るのは知らないわけですから、もうともかく入って言われた時にトンと落としたら、ここにまあちょっと金具をつけて、あ、ここから血が流れるんだろうな、どうせ俺が切られるんだから。そしたらですね、ずっと地面を掘っていった向こうに酸素ボンベ2台ぐらいになる、それをひねったんですね。それがバンとここに来たわけです。と世の中真っ赤に見えましたよ、こう。ただここで倒れたりしたらNG になるかもしれないなと思って、ダーンと我慢したんですね。で片膝ついて倒れるまで、だからこれは監督とカメラマンとスクリプターっていうの、あと照明かな、御殿場の同期でやったんです。そのぐらいしか知らないで、それをまた監督は狙ったわけですね。中山雄三さんとかいろんな人も知らないで、うわ本当に三船さん切っちゃったんじゃないかなと思ってびっくりしたところ、カメラで撮ってるわけですよ。接下来您将收看的是，虽然重代分配给电影和戏剧的时间各占一半，但他为戏剧投入的精力是电影的两倍，认真执着地做好每一项工作，并做到极致。1980年，重代打矢主演了黑泽明的《影武者》，获当年每日电影蓝绶带奖的最佳男主角奖。这一次演出，重代打矢虽然是作为替补临危受命，但是最终摘得了第33届戛纳电影节金棕榈奖。距离切腹已经过去了18年。黑泽明评价重代打矢说，他是一个很有信念感的演员，尤其是电影《乱》中伊文字秀虎从燃烧的城堡里蹒跚走出来的镜头，重代是一次完成的，这一切都源自他数十年来的积累和磨练。気持ちもクソもないですね。もう あれは4億円で建てた城なんです。でいろんな8台のカメラであれを一気に燃やしちゃおうって役で、最初全部燃えて中台君出てこいって言うんで出ていくんですけど、中に助監督さんとかいろいろいるかと思ったんですね。したらね、みんな中台さん失礼しますってみんな出て行っちゃうんですよ。でいざ危ない時にはここに滑り台なものを作ってありますから、だから滑ってくれる。危ない時ってどうするんだろう、ええ、だってこれ8台のカメラでワンカットで撮るんで、全部燃えるまで撮るんで、中台さんがもしあそこへこう坂があって狂った目で足元見ないでこう歩いていったら、転んだら4億円だよって言うんですよ。黒沢先生も言うし、みんなが言うんで、うん、転んだってなんだってね、
4億円って言われたって、もうその時はもう奇跡を待つ以外なかったですね。それで助監督も全部いなくなって、ビシッビシッと広がって、後ろの方から燃えてくる煙が来て、どんどん来て、こっちに両側だけスモークをいっぱい焚いてですね、それでじーっと待ってるんです。でそのうち、そろそろ本番だぞっていうのが聞こえて、なるようにしかならないかと思って、転んだら4億円かと思っていて、はい中田へ出ろっていう、早く出ろっていうんでね、狂ってんだから別に衣装を直したりしなくてもいいんですけど、ゆっくり用意して変なところで転んじゃいけないと思って、中田どうしたんだって言うから、慌てるな黒澤明と思ってね、でゆっくり出て行って、それでブワーッとスモークに囲まれて階段をですねずっと降りて、そこに800名の、武士たちが並んでるんですけど、そこをずっと降りてって、もう後ろ見もできないですけど、バチバチ4億円の城が燃えてるわけです。あと根津、亡くなった根津甚八とかね、そういう連中はその後セリフがあるんですよ。それこそ怖いだろうと思ってね、そこでとちったら今まで全部ダメになっちゃいますからね。あれは誰だったの、井川飛車氏かな、うん、で消えてってほっとして、うん、そのまんま酒盛りして、もう一度やるかって言われるかと思ったら、さすが黒澤さんは言わなかったです。中代达史经历了战后日本新剧和电影的黄金期，直到今天，86岁高龄的中代达史仍旧充满着干劲儿，活跃在剧场和银幕。さだと来たら、富次郎のヘナチョコがポイと自分を捨ててかかった心根が尺に触ってしょうがねえんだぜ。お父さん、バカ野郎とは怒鳴ってはみたものの、後に続くことが出てこなかった。小林正樹監督の黒い川というんで、で次人間の条件を足掛け4年で撮って、その間に用心棒と椿三郎を撮ってるんですけど、それからまあ切腹ということになるんですけど、それでもオセロって芝居を私シェイクスピアでやった時に1年休んだんですね、舞台を。したらね、そしてシェイクスピアのオセロを着て、色を顔を塗っ真っ黒に塗ってですね、膝がガクガクしてね、もうセリフもろくにうまく出ない稽古の間ね、あ1年芝居を休んだらばこういうことになるんだと思って、だから必ず1年に1本は、まあ、もちろん映画も出ますけれど芝居は絶対1本やるんだという決心を固めて、まあ今でもそんなことをやってるわけですけど。1975年中代达史和妻子宫崎公子以生涯修行为标语，一同开办了培养演员的私塾无名塾。1994年中代在东京自己家隔壁修建了中代剧堂，免费为学生提供指导，直到今天也依然如此。迄今为止，无名塾已经培养出了150位以上的学生，其中包括著名演员一所广司。一所广司曾回忆，不用交学费，但是学习非常严苛，要求我们全力拼命。学戏先学做人，教我们作为一名普通的社会人如何生存立足。一番初め、日活っていう映画会社がありました。そこの月岡夢二という女優さんで大スターが生まれて、それで私はちょっと監督に抜擢されたわけだ。当時の大女優である月岡夢二さんという方に発見されて、小さな役でもいただくようになって、そしたらばそれは日活という映画だったんですね。その日活専属になれと言われたんですけども、あれ俺は演劇をやりたいために俳優になったんだと。そしたら演劇やっていいですかって言ったら、
とんでもない、あの日活は日活だけしか出られないんだぞと、その当時石原裕次郎さんとか小林明さんとか同級生ですけど、じゃあダメだよ日活は、本当に日活専属になってくれりゃギャラも高くなるしうち一軒建ててやるよと来たんですが、芝居できないんじゃしょうがないと思って、またその芝居の方に専念するようになって、今度東宝から話がありまして、それにもやっぱり終わった後東宝の専属になれと、芝居できますかって言ったらできないよ、東宝だけの映画しか出られないんだっていう、いわゆるそういう形で結局どこの映画会社とも専属にならないで俳優座という最も27年間いた新劇団に所属して、 だけど専属じゃないですからギャラは10分の1です、その専属の映画スターの、だからギャラは稼げなかったですけど、いろんな作品に巡り合えたということで、先ほども話したんですけど年を上半期と後半期と分かれて、上半期は映画の仕事、後半はもうどんな小さな役でも演劇をやろうと、それをずっとまあ今までも通してるんで。2019年5月、86岁的重代大使又将在舞台上演出莫里埃的《伪君子》。重代大使的夫人公子女士曾说，虽然重代分配给电影和戏剧的时间各占一半，但他为戏剧投入的精力是电影的两倍，认真执着地做好每一项工作，并做到极致。重代大使先生给我们带来了非常精彩而幽默的讲述，我们在这里呢，祝愿80多岁的重代大使先生健康长寿，希望他今后能够给我们带来更多的电影和舞台形象。好，感谢各位收看我们今天的节目，让我们下一次再见。下期您将收看的是西汉竹书赵正书引发先秦史学谜团，辛德勇教授新书《生死秦始皇》出版，在比读传世文献中寻找历史真相。